シャレならん、シャレならん。ほら、とにかくこっちからが風吹いてるから、うちの車はもう壁にドンってぶつかっちゃってるのよ。寝といてよかったけど、だけど車どうしよう、完全にぶつかってるよ、壁に。窓割れてねえべなって心配だもん。ほらほらほら、すげえ。なんであそこの家は電気ついてる？知らんよ。お前部屋入っとんの？シャレだろ。